路地裏の片隅で、都会の奥深くに全てを剥ぎ取られた老人がいた。かつて彼を包んでいたのは地位と名誉という名の薄い衣だが、今彼の身を覆うのはくたびれた毛布と夜の冷たいアスファルトだけだった。アスファルトのひび割れ一つ一つが彼の心に刻まれた過去への執着と明日の見えない未来への深い不安を映し出しているようだった。足元を流れる汚れた雨水は彼が失ったものの重さをより一層感じさせた。ある凍える雨の夜、彼の目の前に小さな黒い塊が現れた。濡れて震えるその塊は幼い子猫だった。老人は最初目を向けなかった。自分自身の生存で手一杯な彼にとって他の命を顧みる余裕など砂漠の一滴の露ほどもなかった。しかし子猫は老人のそばを離れようとしない。まるで彼がそこにいることが当然であるかのように老人の膝元に震えながらも懸命に体を寄せた。老人は諦めにも似たため息をつき、ポケットに残ったわずかなパンくずを子猫の前にそっと置いた。子猫はうんまうんまと言いながらむさぼり、そして老人の膝の上で小さく丸くなった。そのかすかな体温が老人の胸の奥に忘れかけていた熱を灯した。まるで長い間閉ざされていた扉の隙間から暖かい光が差し込んだようだった。子猫との日々は老人の閉ざされた世界にゆっくりと風穴を開けていった。子猫は過去を悔やむこともなく明日を憂うこともない。ただ今日この瞬間を与えられた命のままに生きている。老人が施した粗末なパンを心底おいしそうに食べ、冷たい段ボールの上でも無邪気に伸びをして眠る。子猫の澄んだ瞳はまるで映し鏡のように老人がどれほど多くの重荷にとらわれていたかを映し出した。彼はかつて地位や名誉、富といった持つことにばかり気を取られ、それらをつかみ取ることこそが幸福だと信じていた。そしてそれらを失うこと、例えば会社から解雇され家族からも見放された現実が彼に耐え難い恐怖を与えていたのだ。だが子猫は何も持たない。ただあるがままに存在している。雨が降れば雨を受け入れ、日が差せば日を浴びる。風に吹かれてもただひたすらにその小さな命を輝かせている。老人は子猫のそうした無垢な振る舞いの中に、かつて自分が追い求めていたものがいかにうつろなものであったかを悟り始めた。本当に大切なものは無理に手に入れようと躍起になるものではなく、すでにそこにあるもの、そしてそれを手放すことの中にこそ真の自由と豊かさがあるのだと。子猫は多くを語らない。彼が言葉を話すことはない。ただ老人の足元に寄り添い、眠り、そして時折柔らかい毛並みを彼の手にすり寄せる。その無言の交流こそが老人に多くを教えてくれた。子猫は必要以上に何かを老人に与えようとせず、無理に老人の境遇を変えようともしない。ただ老人がそこにいることを受け入れ、共に時間を過ごす。老人はその姿に力みを捨て、自然の流れに身を任せることの尊さを学んだ。まるで川が緩やかに流れるように、風が静かに通り過ぎるように、あるがままを受け入れること、それが真の強さなのではないか。老人は過去の自分を縛り付けていた目に見えない鎖が少しずつ音もなく解き放たれていくのを感じた。未来への漠然とした不安も子猫の小さな寝息を聞くたびに薄れていく。彼はもう路地裏の片隅でただ生きているだけの存在ではなかった。彼の隣には小さな黒い師匠がいる。
その師匠と共に彼は無の境地で新たな生を見出していた。彼の顔つきは以前よりも穏やかになり、目には静かな光が宿っていた。そしてその静かな存在感が路地裏の冷たい空気さえもかすかに暖かく変えていくのだった。